こんばんは、スタジオから電子工作教室の松崎です。今日も頑張りましょですね。このボタンを出して、コンピューターと対戦、友達と対戦を出して、これをポチッと押すと、5セロが出るところまでしてました。P5JS で一旦完成させたやつを今、アイオニックに移植させていってます。で、まずちょっとこのキャンバスサイズをですね、スマホはいろんなサイズがあるので、これをそれぞれの画面でなるように、合わせてなるようにしたいので、これキャンバスサイズ X って書いては400って書いてるんですけど、セットアップでキャンバスサイズ X、このディステンキャンバス X は、プロセッシングの命令の P10 ディスプレイウィズやったっけ？ディスプレイウィズとします。で、これだけでいいはず。横も一緒にしとこう。これでまず、ちょっと、これ今余白ありますけど、再読み込みしたときぴったりになるかちょっと見ていきます。あと、このサイズも今、なりました。これなったんですけど、50で割っていってるので、ちょっとここにズレが出てしまいますので、これ今 S、サイズは50にしてるので、S もセットアップの中で、this10s は、キャンバス X を8で割って、たものにすると。で、これを使えば、この50って書いた男は、ディステン S にすれば大丈夫じゃないんでしょうかね。ディステン S。この線の間隔もディステンス。ディステンス。丸も、これも25じゃなくて分の2。これも、ディステンス分の2。これ40っていうのどうしたらいいんだろう。これどうしたらいいのかな。かけ0.9とか。丸のサイズも40。これでちょっと見てみましょう。ちょっと大きいっすね。9だと大きいんで、0.8？なんかちょうどいい感じになりました。で、この最初のこのボタンもなんかこう縦に出したかったりするので、アイオニックを見ると、ドキュメントを見ると、どっかエクスパンドでブロックボタンにして、エクスパンドブロックを追加します。HTML の方でエクスパンドブロックと、ちょっと1個はカラーデンジャーとか、デンジャーにしよっか。友達と対戦は危ないよみたいな、こんな感じでしょうか。そうすると、こうなって、
まあ、キャンバスも後でなんか画像かなんかも出したいですね。一旦ちょっとフルスクリーンでコンピューター対戦ペチをなりました。いい感じです。引き続きやっていきます。はい、まずちょっとエラーが出ないように変数は全部コピー終わってるのかな。あれ、こっちを見るとですね、白の番ですとかそういえば出してましたので、そういうのもやっていかんといかん。いろいろありますね。難しいな。このクリエイトディブっていうのもなんか使えなかったんですよね。出しましょうか。キャンバスを出した後、アイオニックのドキュメントを見て、ボタンの他に何だ、テキストみたいなのもありましたかね。アイテム、メニュー、モーダルナビゲーション、アイコン、インプット、リスト、メニュで言ってみましょうか。アイオンテクストをこれコピります。こんな感じで、おいい感じです。でここのここに出すのはですね、データバインディングで、あ、白の番ですが入ってる。これでいいのかな。ダメでした。ふうじゃダメ。ディスとかつける？これがいる？お、フーって出た。
Dis10 とかつけるのかな。わかんなくなっちゃった。違いますね。どうするんやったかな。白の番です。ちょっとすいません。昔自分がやったのを確認させてください。白の番ですよね。このまま風っていうのがダメなんかな。あー、イクオールじゃないからか。イクオールじゃないから。お、鳴ってますね。白の番です。いいと思います。あと、こっちスキップと最初からやり直すボタンも作ります。これを。最初からやり直す。アイオンボタンの先はちょっと後でやります。一旦これで、はい、あら、何が何がダメやった。おう、これを入れただけだからね。これを入れただけだけど、これテキストに入っとるけんか。これですね。これもダメ。何がダメ？次これをスキップにして、こっちが、
と最初からやり直すの色をカラーのライトに出るんだよ。お、日本語の隙間が入ってたってことかな。はい、できました。したらスキップに飛ぶと。なのでスキップをコピーします。これも作ってない。作りかけか、こっちも。まあいいや。最初から作りましょう。リスタートか。OK っす。で、こっちはリスタート。まあ、どっちも。この最初からやり直すを押すとリスタートのファンクションに行きます。ここにですね。スキップを飛ばすとこっち行きます。スキップを押すとこの空っぽの命令に行きますと。じゃあ、あとはもう上から。使いそうなやつを。もしターンが、そうですね、こアイオニックの場合、ここで作った変数に、this をつけます。 this で、これはdistantターン が1の時は白の番です。なので dis10風は白の番です。dis10風は黒の番です。ゼロになったら結果を表示。もしディステンカウントがゼロになったらリゾルトに行く。このリゾルトに行く。リゾルト
ですね。リゾルトに行く。で、リゾルトはこれファンクション使いますね。で、ディステンホワイト。ディステンブラック。で、ゲットボスもまだ持ってきてないから、ポストセットポス。で、これはもっと。リバース。結構直さんといかんな。まあでもそんな大したことないんで。出てるところにディスを大体つけていけば、チェックリバースも。マウスプレスドとかはプロセッシングの命令なんで P をつけます R カウントってどこで作ったじゃん。
たら変数にディスをつけていってエラーを消していきます。でプロセッシングの命令にはこれもテキストやけんちょっと怪しいっすね。テキストはちょっと出さん方がいいけど、まあいいか。まあいいや。え、これでもう、あとは、あっちを選んだらとこっちを選んだらですよね。モード1やったら、これですね。これね、どうすりゃいいのこれ。これほとんどちょっと難しすぎじゃねえ。これマジどうすればいいの？イントとかマジどうすればいいのこれ。いいんだこれ。マジで。
これで動いたら結構奇跡に近いです。ダメ、マジか、何がダメ。P って何って。もうめちゃめちゃエラーいっぱい出てます。めちゃめちゃエラー出してくれてますね。すっげえエラーいっぱい出してます。はあ、心が痛い。すごい。ダメっすね。ああ、そうよね。だってさ、そもそもこれモード1とモード2でこれしてるだけっすもん。こっちやったら確かモード1を押したら、友達と対戦をしたら、例えばモード2に飛んでますね。モード2はチョイスを2にしてますね。モード2はチョイスを2で、モード1はチョイスを1。したよ。これチョイスが1の時もある。これでいいのかな。ダメっすね。マジで。何エラー？めちゃエラー。めちゃエラー出てます。テキストとかにエラーが出ると、ブラックインとかフィルとか、フィルとかブラックとかにエラーが出ると、
俺もエラー出てます。この辺ちょっと消そう。ちょっと字の出し方はまた後で考えます。字の出し方は後で考えよう。うわー、まだマウス押したら、マウス押したらってありますよね。ない？ある。マウスプレスド P ってしたらいいの。それともここにも P10 ってつけるの。なことはない。どうしたっけ。ああ、しかもこういう風にしてたっぽい。ここにもそれぞれこうしていかないと。パラメーターにもそれぞれこれが何かを入れていかないとダメみたいです。マウスプレスドもやっぱりできてなかったんだね。ちょっとわからんかったけん、これ僕 if 10p マウス is プレスドに書き直してますね。多分前やった時マウスプレスドのここに p してもならんかったけん。これをis プレスドに変えて、これをループの中に ドローの中に入れてますね。
ウスプレストをどんな風に入れていいのか分からんかったよね。お、待ってます。さあ次はコンピューターと対戦がなったら最高ですけど、うん、なった、なりました。めっちゃ早いけどめっちゃ早いけどなりました。やったー、できたー、やりました。ちょっと今日長くなったんで今日はこれぐらいにして、次回微調整とここにアドモブで広告をつけてみんなにちょっとお情けで押してもらえる広告がつけれるようにしたいと思います。じゃあ今日はこれで終わりにしたいと思います。ありがとうございました。